こんにちは。ちわはい、またここアメリカンビレッジやってきました。はい、何日目でしょうね。何日目ですか。ね、今日も雨は降ってます。今日も降ってます。ね、はい、ソニーの99マーク2に2470スライスをつけてこの子を撮ってみたいと思います。マナマさんです。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。女の子が喜ぶ夜景ポートレートをストロボ一灯で撮ってフォトショップ画像編集してみましょう。モデルマナさんは画像チェック中に思わず感動の声を発しますよ。ぜひ最後までご覧ください。ストロボにはドーナツのような形をしたラウンドフラッシュをつけています。今モデルさんが言ったライトの方向を意識するのはとっても大切ですね。この時私は色温度をオートホワイトバランスとタングステン光の2通りで撮っています。青っぽく映っているのがタングステン光設定なんですね。撮影した画像をチェックしています。ではこのマナさんのストロボ一灯の夜景ポートレート写真をレタッチしていきたいと思います。ロー現像からやっていきましょう。
基本補正撮影データが右上にありますね。 ISO 感度400、レンズが 70mm 側で撮っています。絞りは F2.8、 シャッター速度は50分の1秒で撮っています。色温度は 2750K になっていますね。もう少し色温度を上げてみましょう。こんなもんですね。ストロボ光が画面右側から当たっています。でこの辺りがオレンジ色になっているのはマナさんの真上にこのようなタングステン光があるので、その光が肩や肘や頬に当たっています。ではこの基本補正のところからやっていきますよ。色かぶりシャドウ部上げましょう。暗部も上げましょう。白レベルも上げてみましょう。ハイライトはやや下げます。全体的に見て白レベルをもう一度調整します。白レベルは先ほどより少し下げました。次にこのテキスチャー明瞭度、テキスチャーを下げて明瞭度を上げておきます。次にカラーミキサーへ行きます。カラーミキサー、ここは輝度ターゲット調整ツールを使って瞬時に行いましょう。この顔のあたりを明るくしたいので、ここをクリックしてそのまま持っていって、マウスの左を押しながら右へずっと持っていくと明るくなってきます。はい、ここの色が明るくなるということですね。輝度の編集が終わったら、次赤の唇の色を照らしましょう。はい、イエローはどうかな。こうイエローがねふんだんにあるんですよね。こんなもんですね。グリーンも見てみましょう。グリーンはそんなにないね。ここにブルーがありますね。わかりますか、目が白くなります。白目が、これは上げた方がいいね。こんなもんにしましょう。はい、ではロー現像が終わったのでエンターを押すとフォトショップ編集画面になります。ではここで最終形を作っていきます。背景のこの色ですね、ここをもう少し使いましょう。イルミネーションを少し足してあげましょう。ではこれコピーします。レイヤーをコピー、そしてここのこの辺りですね。はい、この辺りの色をもらって、左上のレイヤーから選択範囲をコピーしたレイヤーをクリックして、レイヤー1、これがイルミネーションという名前をつけておきましょう。イルミネーション。ではこのイルミネーションをコントロール T でやや大きくしながら角度も変えます。どこへ持ってくるか、ストロボが反射しているか、なんか水銀灯が反射しているのを消すためにね、ここへ持っていきましょうか。ガラス窓にこのイルミネーションが映ってるような、あるいは前ぼけにしてもいいんですけどね。はい、OK、押してこれをぼかします。フィルター、フィルターからぼかし、ぼかしの中のぼかしガウス、ぼかし度どれぐらいぼかすか、こんなもんかな。ここのぼかしと同じ程度にしたいと思います。こんなもんですね。 OK、 次にこのイルミネーション、通常で重ねます。さらにこのイルミネーションレイヤーに対してレイヤーマスクを作ります。白ができましたので、これを黒ブラシで顔にかぶっているイルミネーションを消していきましょう。なぞるだけでいいんですよ。このように髪に重なった部分を抜いていきます。確認しながらやっていきましょう。はい、こんなもんですね。では統合します。コントロールシフト E、 またはレイヤーのところから画像統合。はい、統合されましたので、自動コントラストをかけます。はい、 OK ね。最終的にポートレートらしくしっとりとした感じにするために、ニックコレクションカラーエフェクトプロ4にあるグラマーグローをかけましょう。もともとこの撮影では
ブラックミストを使ってややミスティにしてやります。コントラストは色範囲を指定してグラマーグローを追加します。ポイントはこのグラマーグローですね、左側のプリセットにあるグラマーグロー、かかり具合はここで確認できます。これでいいですね。そしてもう一つ追加、クロスプロセス、ここの B02 というフィルターをやめてですね、自分の合う L02 にしましょう。はい、 OK。 はい、ニックコレクションで編集した画像のレイヤーが上にできましたので 70% 程度かけてコントロールシフト E で統合です。ポイントはですね、この画像の嫌な偽色であるモアレが発生していますので、これを除去していきたいと思います。そのためにストロボ光の色温度情報とこの周りにある環境のタングステン光のイルミネーションの色が違うんですね。なのでここはちょっとなじませておきます。そしてモデルさんが首をかなりこちらへ傾けた時に首の周りにちょっとシワが寄りますから、これも修正しておきます。ブラシを使ってここのあたりの色を拾います。色のサンプリングはカラーピッカーを使います。なじませるためにこの色をもらいましょう、はい、でここでレイヤーを一つ追加します。レイヤーで、このレイヤーに対して色を塗っていきます。不透明度は 30% です。ブラシの不透明度を 30% しましたが、それでも濃いのでここの不透明度をやや下げていきます。はい、次に首のところのシワを目立たないようにしておきましょう。やや明るくしましょうか、このあたりね。レイヤーもう一つ追加します。レイヤー2に塗っていきます。カラーピッカーでこのあたりの色をもらいましょう。ブラシの不透明度は 30% です。レイヤー統合、これでレタッチ完成です。ありがとうございました。マナさん、撮影モデルをありがとうございました。撮影機材は記載の通りです。皆さん、最後までご視聴いただき大変ありがとうございました。ボンジュールフォトチャンネルでは写真や映像を通じて皆さんの人生がもっと豊かにハッピーになる番組を目指しています。チャンネル登録いただけると嬉しいです。今回はこれまで、次回動画配信をお楽しみに。ではまた、 See you again。